Cek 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 cek. Cek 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 cek. Okay, let's go live, man. All right, all right, all right. Welcome, welcome, welcome.ブルマさんにお願いして何かお食事をいただきましょうか。次はどんな修行すっかな。Not deh. Bukan ini ya. Oh, datang teman-teman sekalian.あなたに特別な修行を用意したんです。じゃまた。悟空。
ちょっと覗いてみましょうか、ビレス様。Kita lanjut dulu ya. Mau coba ini ceritanya lanjut ke cerita Son 一丁やっ Goku. てみっか。Sekitar 1 tahun berlalu sejak pertarungan dengan Frieza di planet Namek.クロいいだろう。クリリンたち。俺はいいよ。そうか。見ろ。Jadi setelah Goku lawan Frieza tuh mereka latihan 3 tahun, terus ketemu lagi sama si android ini. ここじゃ犠牲がでお誰もいない場所へ。やめろ。だついてこい。一番二人とも手を出さないでくれ。なるほど。だがあ、そう。何をしても無駄だ。逃がさない。 Oh no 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 no. 弱はつけてやっぞ。Angry Kamehameha. すごい。なんという強さだ。姉のスーパーサイヤ人。俺たちとはまるで次元が違う。そうかな。弱はつけてやっぞ。
オラをなめんなよ。どうだ。いや、まだまだ。Oke.オラも上を目指そうと。始まった。戦っているのはピッコロだ。相手はいや言っても無駄だ。ワンお父さん。Masa pergi lah, ngapain pergi? 今のオラたちじゃまだか無事。これが完全体か。素晴らしい。Oke, sel gamenya mulai ya. あ、いきな来い。どうした。ハミハミハ本気でやらしてもらうぞ。遅い。わあ、まだまだ。逃がさん。強わ。まだまだこんなものではない。逃がさん。強わ。Hey. こいつはどうだ。いや逃がさん。強わ。だね。こいつはどうだ。いやHey, apaan? オラをなめんなよ。Apa ya? めった降参だ。おめえの強さはよーくわかった。オラはもうやめとく。僕は
そういうけきゅみんな Ternyata Cell Juniornya juga jago-jago ya guys ya. I'm hear you. Okay. Instant Kamehameha. Buset, nice. めてくれって言ってるだろ。よーしセルジュニアたち、大遊びはそこまでだ。殺したければ好きに殺していい。 Ini kena lagi nggak ya? Oh no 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 no. Oh dia bisa Kamehameha juga ternyata. Oh no. Oh no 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 no. Nice. Bisa kabur kamu kecil ya. Akan aku hajar kamu kecil.もう許さないぞお前たち。ナイス。オラをなめんなよ。クッキーキー。Goodbye man。ざまみろセルク。おめえは失敗した。何をしている。とどめだ。18。俺も死ぬが貴様らも。僕のせいだ。早くとどめを刺しておけば。
なんだ悟空。やっぱどう考えてもこれしか。地球が助かる道は思い浮かばなかった。バイバイみんな。悟空、お前 まさか。悟空！ここまでよくやったな、ご飯。すごかったぞ。お父さん。母さんにすまねえって言っといてくれ。消えた。悟空の気が。お父さん。お父さん。わあバカ、そんなやつ連れてくるな。悪いかよう様、ここしかなかったんだ。ブーム。いつかおめえたちが死んじまっ。Oke, lanjut Majin Buu ya. Ini apaan?行くぞ。ベジータ、おめえはオラに本気違うか。こうでもせんとたった一日で貴様は二度とこの世からいなくな。そんなことで。バカなこと。この俺にはそれが全てだ。マジこいつは俺の強さを超えやがった。圧倒的な力を誇っていた。こいつに命を助けられたこともあっ。アビディ、
周りに誰もいねえ場所。Oke, ini momen dimana Vegeta melawan Goku sebelum arc-nya Babidi ya. それほどまで。こりゃ早く終わりそうにねえな。行くぞ。殺してやるカカロット。やれやれ。うわここだ。とんでもねえ気に変化したぞ。ただもんじゃなかったんだ。マジンブーチョ。知ったことか。俺たちの勝負には関係ない。嘘だ。おめえは完全に魂を売ったわけじゃねえ。こいつはどうだ。勝負はお預けだ。 Gila, どうやら nice 貴 skill 様は魔 banget 人 ya. ブーが気になって集中できないようだからな。ジータ。Habis Vegeta ya, gampang banget ya. Ini Majin Buu udah keluar. Oh ini Vegeta habis nih ngelawan babi, ngelawan babi. Majin Buu ya. Nah ini kita bisa jadi おい、マジンブー。こんなやつさっさと殺しちゃえよ。わかったわかった。なんだおめえ。 Buset こんなに buset. 強いのにバビディの言いなりか。うるさい。余計なこと言うんじゃない。マジンブーは僕の家来なんだ。言うことを聞いて当たり前だろ。ほらの本気見してやる。本気を上げてくれ。 Kidama. Sini. Hei, buset. Aduh. おい、許さねえぞ。おい、許さねえぞ。耐えきれない。うわまだまだ。Buset, nice banget. おい、許さねえぞ。耐えきれない。こっちだ。 Buset, Pak. まだまだ。こっちだ。
さねえぞ。無駄だ無駄だ。ベジータだってそれやっても無駄だったろ。じゃあスーパーサイヤ人を超えたスーパーサイヤ人をもう一つ超えてみっか。まだまだこうなっても死ねえぞ。Sakit banget. Anjir. Super Saiyajin 3。俺がスーパーサイヤ人3だ。時間がかかってすまなかったな。まだこの変化に慣れてねえんだ。お前なんかBos. Hei, belum sempet nyoba Super Saiyajin 3. Malah kalah duluan. Hei, Majin Buu, こんなやつさっさと殺しちゃえや。わかった。なんだおめえ、そんなに強いのにバビディの言いなりか。うるさい。余計なこと言うんじゃない。魔人ブーは僕の家来なんだ。言うことを聞いて当たり前だろ。ナイス。こっちだ。オッケー。スーパーサイヤ人2。キッキッキ無駄だ無駄だ。ベジータだってそれやっても無駄だったろ。さあスーパーサイヤ人を超えたスーパーサイヤ人を sakit banget pak. まだまだ。こうなっても死ねえぞ。Sakit pak. Aduh. Mampus makan nih. Kamehameha versi super. Boom. Super Saiyajin 3。さっさとやろうぜ。俺がスーパーサイヤ人3だ。時間がかかってすまなかったな。まだこの変化に慣れてねえんだ。トランクスの気が早く動き出した。にし
血の都を離れ始めたな。 Udah menang pak. Gila. Super Saiyajin 3.そうか。なんだ。わかった。おめなんだ。5点。じゃあな、みんな。死んだらまた会おうな。フュージョンハーパンパカパーン。よこせ。ギターやろうぜ。よこせ。早く。ベジータとカカロットが合体してベジットってとこかな。さらに見せてやるよ。こいつがスーパーベジット。死ね。ほらだ。Itu tuh kayak itu apa? ダメージを与えるっていうのはどうやるんだ。バカめ。ほら。焦りすぎだ。いや。こんなはずじゃなかったか。まあそんなに落ち込むなよ。俺だって驚いているんだ。ここまで貴様をコケにできるなんて。もうならまま。 Jurusnya ini gotek. 分かったな。さあ、もう飽きたからそろそろ終わりにするか。10数えるまで待ってやるからお祈りでもするんだな。くそ。さて、果たしてうまくいくか。カカロット、
すごいやつだよお前は。なんとなく分かってる。なぜ天才であるはずの俺がお前にかなわないのか。守りたいものがあるからと思う。守りたいという強い心が得体の知れない力を生み出しているのだ。確かにそれもあるかもしれない。それは今の俺も同じことだ。俺は俺の思い通りにするために、楽しむために、敵を殺すために、そしてプライドのために戦ってきた。あいつは違う。勝つために戦うんじゃない。 Au, 絶対 sakit に banget. 負けないために Pak, tolong lah, Pak. 相手の命を助ける。 Sambil baca teks lagi. あいつはついに Jai. この俺を殺しはしなかった。まるで今の俺がほんの少しだけ人の心を持つようになるのが分かっていたか。頭 Nice. に来るぜ。戦いが大好きで優しいサイヤ人なんだよ。頑張れカカロット。お前がナンバーワンだ。 Emang ngomong gitu ya Vegeta ya? 一気に終わらせろ。Tinggi naga api. Lah, tidak jadi Pak. Buset, anjing. Apa sih? 一気に終わらせろ。俺がやらなきゃ誰がやれ。 Bang. 有限だ。 Nice. カカロット、俺に遠慮せずとどめを刺してしまえ。ああ、俺もさっきからそうしようと思ってたんだけど、なかなかそのチャンスがねえんだ。あいつを消してしまおうと思ったら1分間ぐらい気をためねえとな。 Oke. 1分間俺がなんとか奴を食いとどめる。貴様はさっさと気をためろ。 Mr. Satan.「海洋神たち、デンデ、ベジータ。たまには地球のやつら。始めるぞ。用意をしろ。ブーが相手じゃいくらちょっとずつ元気を少しずつではない。ギリギリまで。ベジータとやら決め技にわしの元気玉を選ん地球どころか宇宙中にだって助かった。聞こえるか。あんなベジータ。みんなオラに元気を可能な。来た。おめえはすげえよ。よく頑張った。たったい。またな。それじゃあまたおう、早くパウゼ。なんだよ父。Oh, jadi ceritanya tuh lanjutnya malah ke seri Dewa Penghancur.
Super Saiyan God. 勝負だ。いまだまだ。あれってただのサイヤ人だよな。ええ、本当にうまくいったんでしょうか。僕には父さんの気を全く感じられないんですけど。それでいいんですよ。神の放つ気は普通の人間には感じることができないんですから。Buset. Buset, apa-apaan nih? Bangun, Pak. こっちだよ。 Nah, こっちだよ。こっちだよ。めんどくさ。よっと、お前にはこれで十分だ。力の差が分かったか。 gitu doang, Pak. Lah, nanti kita harus mengalahkan ini biru sama サイヤ人だよな。ええ、本当にうまくいったんでしょうか。僕には父さんの気を全く感じられないんですけど。それでいいんですよ。神の放つ気は普通の人間には感じることができないんですから。 Buset, apa-apaan ini? Nunggu dewa, nunggu dewa. Nih, nice. Makan tuh. Buset, dia levelnya beda banget ya. こっちだよ。いいね。らしくなってきたじゃないか。 Buset, こ Pak. こからが本当の神と神の戦いだ。そうこなくっちゃ。オラの本気もまだまだこんなもんじゃねえぞ。 Nice. Bang dulu ya. Buset. Belenggu Dewa Senton. めんどくさ。よっ Buset. と、お前にはこれで十分だ。力の差が分かったか。 Bisa bener deh.あれってただのサイヤ人だよな。ええ、本当にうまくいったんでしょうか。僕には
父さんの気を全く感じられないんですけど。それでいいんですよ。神の放つ気は普通の人間には感じることができないんですから。 Buset. Makan tuh. Tidak bisa dipukul. Bapak ini sangat tidak bisa dipukul. Belenggu dewa, belenggu dewa.いいね。らしくなってきたじゃないか。ここからが本当の神と神の戦いだ。怖くなくちゃ。オラの本気もまだまだこんなもんじゃねえぞ。Buset, Pak. Bahaya nih, Pak. Mendok sa. Omae ni Mau dari awal aja. Harus menang ya. あれってただのサイヤ人だよな。ええ、本当にうまくいったんでしょうか。僕には父さんの気を全く感じられないんですけど。それでいいんですよ。神の放つ気は普通の人間には感じることができないんですから。 Buset. Makan tuh. Makan tuh.いいね。らしくなってきたじゃないか。ここからが本当の神と神の戦いだ。怖くなくちゃ。オラの本気もまだまだこんなもんじゃねえぞ。よし、じゃあ行くか。 Makan tuh. Kampret. Buset, anjing, anjing. Dong, Pak. Ya Allah. Ngalahin ya. Bangun, Gok. Yah, pilih apa dah? Ya Allah.
Pakai ini. Skip ya, skip. 勝負だビルス様。あれってただのサイヤ人だよな。ええ、本当にうまくいったんでしょうか。僕には父さんの気を全く感じられないんですけど。それでいいんですよ。神の放つ気は普通の人間には感じることができないんですから。Tetap kena anjing. Ceritain semua. こっちだよ。Baru ini. Nah, gitu caranya, Pak. Wah, dia bisa pindah-pindah gitu sih anjing.いいね。らしくなってきたじゃないか。ここからが本当の神と神の戦いだ。そうこなくっちゃ。オラの本気もまだまだこんなもんじゃねえぞ。いやいいですぞ。そらまだ上に行けんぞ。あんまりじゃねえかビルス様。まだ全力出してねえだろ。バレたか。でもよ、分かった気するぜ。ビルス様くれ強くなっちまうと全力でやれる相手なんかそういなくなっちまうもんな。それっておしゃべりはそこまでだ。君には分からんさ。おいベジータ。私はね、あなた感謝？気持ち悪いこと言う？初めて努力したのもあなたへの復讐心がなるように。私がどんな思いで努力とそれがどれほどの屈辱にまみれた行為だったか、あなたわかりますか？喋ってん。背景孫悟空様、孫悟空感謝をさん。込めて殺して差し上げます。少し黙りましょうか。 Ya elah, belum apaan Pak? やっぱおめえなんか隠してん Tes な。 dulu, tes. よくわかりましたね。でもあなたもでしょう。
お手芸めいっぺいやろうぜ。もう奥の手はなしにしよう。Bang Super Saiyajin Blue。 さあ次はおめえの番だ。もう手つけねえで早く見せてみろよ。特訓の成果ってやつをさ。では馬鹿正直なあなたに敬意を込めてこちらも包み隠さずステップアップするとしましょうかね。お見せしましょう。私のさらなる進化を。金色は単純すぎるかと思いましたが分かりやすくてよかったようですね。安っぽいネーミングですがゴールデンフリーザとでも言っておきましょうか。ゴールデンフリーザ。孫悟空さんさようなら。本意ではありませんがあなたを一瞬で殺してしまうかもしれません。ですから先にお別れを言っておいたんですよ。おめえのそういうところ腹立つけど今回ばかりそうなっちまうかもしんねえ。恨みっこなしだ。Kecil banget tanpa dendam. Baik banget ya. Udah gitu aja kalah. そんなバカな。終わりだ。お前たちすみませんでした。さっきは俺もういい。奴は何。ほら黒い服をまとったそいつを奴は地球に現れたその日俺たちそれから1年戦ってきましたがもうほとんど地上にそう。この俺にほらじゃんタンクス。わかりました。いきなりスーパーすごい。さすが悟空さん。あブラッ孫悟空か。破壊神ビルスまで。おめえ本当にオラそっくりだな。ごきげんよう孫悟空対孫悟空か。面白いことになったね。うわっ入れ直さねえと。うわっ
おめえの力まだまだこんなもんじゃねえだろ。嬉しいですね。君に私を評価していただけると。ほら燃えてんだ。待たせたな。素晴らしい。この痛みがまた私を強くする。なんか気持ち悪いぞおめえ。まずはまだまだ。終わりにしましょうか。Selesai ya? これは時空の歪みが元に戻ろうとしているのか。どうぞ。よし行っちゃいっか。神様と戦うわ。ベルス様異例だな。破壊神とうわうわまだまだ。こちらだ。暗い。甘い。まだまだ。こちらだ。うわウィス感じたか。はい。それはブラックの。いや似ているけれども。まだまだ。おる。お前にはこれで十分だ。
あんた海王様にしちゃ強えな。また使おうぜ。うちに秘めた冷たい精神ザマスがブラックであるという我々の今のうちにはほらにお前は感じた気だって似ていろいろと謎。いいか、前王様の機嫌を損ねる忘れる。もう一つウイスおっす。僕ね、いいけど悪いか。滅相もございません。黙っ。悪い。ほらさ、今忙しいんじゃあそれがおなんだったら本当。またね。孫悟空よ、喜べ。おめえ何。父さん。トランクス、ベジータを頼む。所詮は人間俺が奏でる言葉の気高さ理解できるはずもないのだ。俺の志だ。美しさ、そう俺という存在の全てがただひたすらにここ恨みっこなしだ。諦めろ。とも開けるか。気合い入れるぞ。向かいパダー。うわ開けるか。まだまだ恨みっこなしだ。向かい
そこまでです。ザマス、オメガブラックの仲間だったさな。取れるか。仲間ではありません。同志といったところでしょうか。俺がオーラの奥の手さ、開けるか。全開で行くぞ。全開バター。ザコ。わあ、まだまだ。くらい。くらい。チリ。くらい。チリ。チリ。弱いな。ザコ。くらい。チリ。開けるか。美しい世界のために仕留めてよ。悪は不要な存在だ。Mungkin memang harus kalah. Nggak ya? Trunks, ベジータを頼む。所詮は人間くず。俺が奏でる言葉の気高さを理解できるはずもないのだ。俺の志も美しさも、そう俺という存在の全てがただひたすらにここと開けるか。諦めろ。行くぞ。恨みっこなしだ。こうだ。恨みっこなしだ。
そこまでです。ザマス、おめえがブラックの仲間だったったな。仲間ではありません。同志といったところでしょうか。甘い。まだ開けるか。開けるか。もうすぐです。もうすぐ私が望む世界が実現しようとしている。私が望む正義の世界が、その正義の世界に人間は必要ないのです。おめえたちの思い通りには絶対させねえ。悟空さん、俺が戦います。俺の力よ、この世界の盾になれ。俺の力よ、この世界の盾になれ。ファイナルフラッシュ。神の偉大な贈り物である知恵を私利私欲のために利用する愚かで野蛮な生命体が。お前たちの勝手。ザマスをや。なんだと。この不死身の肉体、今夜は心地終わり。さえ、誰だ。ベジータ。これでブラックはいなくなった。変わらなかった。やっぱりこっちの世界に。おめえたちスーパードラゴンボールを悪いことに使ったんだ。偽物？違うな。これは本物の孫悟空。お前俺がスーパードラゴンボール、おめえがザマスだって言うなら。お前たちの世界から見れば私はこの世界の。気がつか。でもおめえは全てはこの時の指輪が、時の指輪を用いれば俺がこのそんなことのために。そして我々が叶えたね。さらにこの強靭な肉。よって今この世界でこの二人だけ。これは全て世界は美しい。だが人間、俺たち、そして今度は